はい、こんにちは。今日はですね、出久神事、出久神事。皆さん、ご存知の方も多いと思うんですけど、出久神事のですね、大峠の予言をですね、いわゆる日本限定でですね、日本が最後にどうなるのかっていうことですね、終末の時代に。それをですね、出久神事の大峠予言といってですね、現代に伝わってますので、それを現代のですね、米中関係とか、社会や政治、このですね、コロナウイルスの蔓延なんかとですね、えーリンクさせてですね、解説していきたいと思います。で、出久神事っていうのはですね、もともと明治期にですね、出口直っていう人がいたんですよ。田舎の方に。で、この人はですね、もう文章も何も書けない、ただのおばさんで田舎の。ところがこの人がですね、何かに疲れたようにですね、こういろんなものに文章を書き始めたと。で、一体誰からそんな、通信をもらってんだといったところ、この出口直はですね、陰陽道の呪いの神から、書けって言われて書いてるんですよ。で、そのですね、数が膨大になってきて、その家族がですね、びっくりしたんですよ。で、これはどうもただごとじゃないっていうんで、どうしたらいいかと思ってるところに、その陰陽道のですね、呪いの神はですね、出口直にですね、もうすぐあなたを助ける人間が現れるから、その人と協力しやれば、この私の言葉は日本中に広まるだろうっていうふうに、通信で送ってきたんですよ。で、家族がですね、その予言に従っていったところですね、異形の人物がですね、その先にいたんですよ。で、その人がですね、後に出口大仁三郎になるですね、もう顔がでかいですね、異形の人物で、その人がですね、その後、出口直をマネージメントしてですね、新聞社買ったりですね、メディアを使ったりしてですね、大本家は、明治維新以後、日本のですね、巨大な教団になっていくんですよ。戦前戦中にかけて。でですね、出口大仁三郎自身もですね、霊界物語って言ってですね、3次元と5次元ぐらいを見た自分のあれを予言書して書いたんですけど、戦争中のですね、終わりから1960年代にかけてですね、その大本教のですね、信者の一人がですね、今度はですね、国の床たちって神様が日本神道でいるんですよ。それはですね、日本を創建した神様なんですよ。ですから、日本創建神。ユダヤ人の神様はヤーベ。日本の創建神は国の床たち。で、アラブ人の創建神はアラー。っていう典型的な民族神ですね。いわゆる日本人とかアラブ人とかユダヤ人の創建神にあたる国の床たちが、このですね、信者のですね、画家をやっていた人に通信を送って、この時代までその予言が伝わっているのは出久神事って言います。で、この出久神事はですね、どういう出久神事のですね、国の床たちっていうのは、どういうルートでこの日本に来て、日本民族を率いてきて、どっから日本民族を率いてきて、このですね、島に来て、日本民族を繁殖させたのかっていう、そのルーツがですね、この、地図にあるんですよ。この地図でですね、いわゆるですね、不思議なことにですね、この中東のですね、ユダヤ人、あと、アフリカ人、北アフリカ人ですね。それとですね、日本人、あとですね、インドの北部に住んでる人たち。このですね、民族の中にだけですね、ある特殊な遺伝子があるんですよ。染色体、ヤップ遺伝子の配列って言って、日本人の40%、で、ユダヤ人の大体30%が、このですね、特殊な配列を持ってるんですよ、世界中で。ですからこれ、シュメール人ですね、いわゆるヤーベが、他の動画でも私はだいぶ言ってるんですけど、ヤーベっていうのは5次元人で、それで、いわゆる UFO っていうのは5次元人の乗り物で、この地球に3次元に来て、それでエデンの園になる、モデルになる場所をですね、ティグリス・ユーハルテス川の沿いに作って、そこにですね、人間の子孫を作りましたと。で、そこから繁殖させたのがシュメール人と。で、アダムから10代。だいたい当時は
950歳ぐらいまで生きてるんですよ。だいたい7000年。その時代はですね、もう5次元と3次元を行ったり来たりできる超ハイテクなシュメール文明の時代でしたと。で、まあその後ですね、バベルの塔とかですね、いろいろあって、そのシュメール人がですね、要するに、ヤーベの作った人間ですね、人類は北アフリカとエジプトと、あと、アラビア半島、ユダヤ人、それとですね、そこからどうも分かれてですね、日本に来てるような形跡があるんですよ。ですからこの図面のように、日本人とユダヤ人と北アフリカの住民、旧約聖書でも、ヤーベが作ったその民族っていうのは、ノア以降ですね、ノアの息子、セム、ハム、ヤペテって言うんですけど、セムは中東のアラブ人とユダヤ人の子孫になって、ハムの子孫はエジプトや北アフリカに行って、ヤペテの子孫は北部に行ったっていう、小アジアの方ですね、トルコとか、あとロシアなんですけど、で、そのですね、一派がどうも日本に来てるっていう、いわゆるですから日本っていうのはそのシュメール人ですね、ヤーベの作った、人類の中からこっちに来たような形跡があると、このですね、ヤップ遺伝子の配列、染色体の配列を見るとっていう。で、いろいろ文字ですね、文字とかマークとか、あと日本人の癖とか、随分ユダヤ人に似てるって言われてますね。ですから、日ユ同祖論とかってのはそういうとこから来てるんですよ。古代のですね、神社のマークとか似てるって言われてるんですけど、そういうのはともかくとして、とりあえず私もこのですね、遺伝子ですね、遺伝子のですね、共通性があるってことは、そういう可能性は高いっていうふうに一度思って、そういう説を今回取りますと。それで、向こうからですね、国の男たちっていうですね、ヤーベのですね、ハイテクノロジーのですね、シュメール人の担当者ですね、ある町の、その町ごと多分、宇宙船かなんかで日本に来たんですよね。そんで自分の国を作ったんですよね。で、大体それが1万何千年か前で、その記録が日本の竹内文書とかに残ってんじゃないですかね。あの辺りが。いわゆる日本人の竹内文書とかによると、日本人ってのは昔、宇宙船で自由自在に飛んでたと。そういう記録が残ってますね。で、それがだんだんですね、いわゆる5次元と3次元を行ったり来たりしたんですけど、古代文明、大体リムリア文明とかもみんなそうで、あとインダス文明もそうですね。日本も昔高間原行ったり来たりしてるってありますし、リムリアも火星行ったり来たりとかいろんな惑星行ったり来たりしてるっていう記録がありますね。はい。で、シュメール人もですからいろんな惑星行ったりとか、エノクの書によると、現代南極の下には、秘密基地があって日本を観察してるっていう、その観察衛星も、ブラックナイトって言って地球の上を移動してるやつがありますね。それもまた別な動画で紹介したんですけど。ですからですね、日本人が現代の文明っていうのはですね、5次元から転落して3次元的になって、過去のですね、5次元と生き返していた、日本で言えば高間ヶ原、ユダヤ人で言えばエデンの園と行ったり来たりしてた、仏教で言えば、天上の神々と生き返してた、リムリア文明で言えばいろんな宇宙を行ったり来たりしてた、こういう時代があったんですよ。それがですね、シュメールのですね、石文とかいろいろ書いてあるんですよ。ですから多分そこからこの遺伝子で判断すると、そのヤーベの一派が日本に来たと。で、それを指導していたのが国の男たちっていう、ユダヤ人で言うと、ガブリエルとか、ミカエルとか、あの手のレベルの、天使だしね。で、国の男たちでいう天使が日本人を引き連れてきて、この日本に住まわせたと。で、最初住んだ頃は宇宙船に乗っていろいろ生き返してたっていうのは竹内文書にあると。で、高間原とか生き返してて、だんだんスサノオノミコトと、スサノオノミコトと、あと天照宗美ミコトの代になってくると、だんだんそういう力がなくなってきてですね、神武正統期の神武天皇ぐらいの時代になると、もうだんだん、5次元と通信できなくなってきて、今の大和文明が始まって、これが縄文時代や、古代日本ですね。これ日本の静止ですね。になっていったっていう、一応そういう説を前提にですね、国の男たち、あるいはこの出神事の預言書の意味をそこに、定義づけますと。ですからこの旧約聖書の日本版ですね。旧約聖書はいわゆるヤーベと、あとミカエルとかガブリエルとかがエゼキエルとか、あとイザヤとかに通信で送ったのが旧約聖書で、ユダヤ人が最後に、知らされて世界中それがまたイスラエルに集まってきてハルマゲドンとか起こって、
最後覚醒して、また5次元文明が千年王国が始まるっていう、予言ですね。それに対してこの、出苦神事の予言っていうのは、まあこっちに来た、まあガブリエルとかミカエルとか、パヌエルみたいな天使が日本人を繁殖させて、その最後の時には、日本は火の海が降ると。火の雨が降ると。そういう予言なんですよ、最後の時。いわゆる日本版ハルマゲドンが来て、それでですね、まあ、現代で当てはめると、米中戦争がこれから起こると。ところが、米国と中国っていうのは、ずる賢いから、自分の国同士はミサイルは撃ち合わないと。ところが、日本っていう国を、犠牲にして、そこで撃ち合うことによって、自分たちの利益は守ろうと。もともとですね、オバマ大統領の時代にですね、もしも米国と中国が戦争になった場合、現在の宮古、与那国、あと石垣、ここにミサイル基地が今できてますね。もう宮古なんか完全に配置もしましたね。この3島をですね、犠牲にして、それで中国は日本とアメリカに教訓を与えてやったと。で、日本は中国の戦艦をいくつか沈めて、潜水艦でですね、それで撃退したと。で、アメリカはそれを仲介したと。これで矛を収めようってですね、汚いですね、日中米のですね、裏取引があるんですよ。いざなんとか戦争が起こってしまった場合は、ここでですね、ガス抜きをしようっていう。はい。ですけど、それがですね、五木真嗣の予言を見ると、その戦争はどうもこの3島で、核戦争に発展しないでガス抜きで終わらせるだけじゃなくて、どうも日本全体に広がっていって、五木真嗣の大峠っていうのは、中国からのミサイル攻撃があって、なんと日本人のうちの8000万人ですね、3分の2なんで。8000万人が死ぬっていうのが、五木真嗣の予言なんですよ。ですから、8000万人死ぬってことは、中国からのミサイルっていうのは、まあ、2000発ぐらい飛んできますね。8000万人。第二次世界大戦でも日本人っていうのは、だいたい360万人ぐらいしか死んでないですよ。戦地に赴いた兵隊さんとか民間人含めて、あと満州国の人も含めて、360万人ですよ。ですから、現代の人口の3分の2、8000万人が死ぬっていうのはもう、2000発のミサイルが人口30万人以上の都市に全て起こってきて、さらに大都市には、東京、あと札幌、名古屋、大阪、福岡、こういう主要都市には200発以上の核ミサイルが落ちて、こういう状況になられたら8000万人って死なないですよ。これが火付真嗣に書いてあるんですよ。はい。で、その中でですね、さらに富士山が噴火したり、あと大地震が起きたり、で、大地震やですね、この富士山の丘とか洪水とか飢餓に関しては、5月、9月、10月に気をつけろ。5月、9月、10月に気をつけろ。それと8と18に気をつけろ。8と18に気をつけろって書いてあるんですよ。ですから、まあ、コロナウイルスですね。まあ、疫病で侵されて、さらに5月、9月と10月あたりに大地震とか、台風とか、洪水とか、火山の噴火ですね。あと、富士山も爆発するってのも書いてあるんで、富士山噴火したり、富士山噴火したらもう浅間山とか、あといろんなところ爆発しますね。今も地震が相当来てますね、首都圏とかに。ですから、そういうのが全て起こって、とどめに、米中戦争、しかも日本を舞台として起こると。そうすると、出久真嗣のこの大峠の予言ですね、が成就するんですよ。大体、日本の人口の3分の2ぐらいが死んで、3分の1が残ると。まあその3分の1って人もたまたま残る人もいますけど、危なくなったら海外に逃げちゃう人ですよね。ただしその時にも神からもこの災害からは逃れることはできないって書いてあるんですよ。ここがポイントなんですよ。要するに今コロナウイルスで海外に逃れられないですよね、ほとんどの人って。ですからこのウイルスの蔓延している中で、米中核戦争、日本を舞台にした。さらには大地震、洪水、台風、富士山の噴火、浅間山の噴火、こういったものが起きると、8000万人ぐらいちょうど死んで、この出久真嗣のですね、ちょうど予言が成就するんですよ。はい。どうでしょう、皆さん。こういうシナリオはですね、この地球人類全体が今もうですね、終わって、
この出生神事にも書いてあるんですけど、世界全体でも大体3分の2の人間が死んで、最後に残った3分の1が、大体ですね、中東ではヤーベを中心とした10カ国連合にまとまると。で、あと、サティア・サイババ、プレマ・サイババが出てきて、インドでは南インドの霊的な王国が立つと。で、それプラスですね、クリスチャン圏が、ヤーベの中東王国に連動すると。それとまた別にですね、仏教の王国が日本や中国にできると。大体この4分目ができて、それがそのままですね、5次元化していくっていうのがですね、どうもこの旧約聖書をよく読むと、読み取れるところですね。千年王国ですね。この世の王国じゃないっていう。そこは永遠の命であって、しかも死んだ人が生き返るっていうんですよ。これまでの。ですからこれも5次元ですね。前もご紹介したスウェンデンボルグの話なんかでも、いわゆるスウェンデンボルグが5次元世界に行くと、いろんな国があると。そこには高間ヶ原っていう国があったり、エデンっていう国があったり、イスラエルって国ができるんですよね、そこに新しく。で、そこにはプレマ、サイババのまたインドの国があったり、ベーダーの国があったり、また仏教のいろんな宗派の国があると。そこは他の地球外生命体のですね、惑星ともつながってるんで、向こうの他の惑星のいろいろ生命体の、町や国もあると。こういうのが5次元なんですよ。で、5次元からは3次元に行けるんですよ。ですからこっちに出てくる UFO って突然空間から出てきて、重力を関係なしにこういううねぐねねなんてこう走ってパッと消えますね。あれですから5次元に戻ってんですよ。光の速さを超えて。で、向こうとこっちを行ったり来たりしてるんですよ。ところが3次元の我々はもう下等文明になってるんで、それがわからないんですよ。ですから我々の世界でも霊能者みたいなのがいると言いますよね。そこになんか精神がいるとか、いや、死んだあの人は実はあっちの世界で生きて向こうではこうなってるのかって言いますよね。ですから3次元である我々はそういう感覚を取り戻して、これにも書いてあるんですよ、旧約聖書にも。まあ幻の世界、精神の世界を老若男女、あと階級に関係なく、最後に残った人は見えるようになると。はい。ですから5次元のですね、いろんな国なんですね。5次元のこのいろんな国っていうのは、いわゆる上とつながった人たちの国で、ですからつながらないような、人たちは、そのまままた死んで、地獄に落ちて、また別な3次元に生まれ変わっていくんですよね。はい。で、まあユダヤ人のですね、人間の指導者には、ロスチャイルド家のフランスの当主のダビデ・ロスチャイルドがなるっていうのは書いてありますね。ですから、ロスチャイルド家っていうのも世界を200年支配したんですけど、今不思議なことにイギリスのロスチャイルド家が、この100年で、パリのフランスのロスチャイルド家に、その主権が戻ってんですよ。ダビデっていうロスチャイルドに。で、このフランスのロスチャイルド家っていうのは代々、もう5代、このヤーベの予言をこの世界に成就させて、千年王国を作るっていうのが、フランス・ロスチャイルド家の目標なんですよ。まあ、ある意味カルトって言えばカルトですけど、彼らにとってはこの旧約聖書っていうのが自分たちの実行計画書なんですよ。ですからこのコロナウイルス撒いたのもダビデ・ロスチャイルドですからね、フランスの。で、世界の経済を壊して、もしかしたらもう、ヤーベなんか、旧約聖書読んでると、大きな計画がある前には、そのですね、モーゼのところに来たり、ヨシュアのところに来たりして、モーゼっていうのは要するに、エジプトからで200万人増えたユダヤ人をイスラエルに連れていくっていう大プロジェクトをする役割を持った人ですね、モーゼっていう預言者は。そのモーゼがですね、まだ田舎にいた時に、モーゼのところにちゃんとヤーベは降りてきて打ち合わせするんですよ、厳密に。どうやって、エジプトのファラオをへこませてユダヤ人を連れていくかと。で、その時もですね、巨大な衛星が出てきてですね、200万人のユダヤ人を守るんですよ。追ってきたエジプトのですね、軍勢をですね、こう、巨大な衛星で、飛行艇で煽ってですね、ひっくり返したりして守るんですよ。で、夜はですね、赤いライトでユダヤ人全体を照らして、助けるんですよ。それで最後、モーゼはですね、イスラエルに行く途中で死んじゃうんですけど、その後ですね、ヨシュアって人がいるんですけど、もうイスラエルにはですね、南部族も住んでたんですよ。で、それを蹴散らさないと、イスラエルって土地はですね、ユダヤ人のものにならないんですよ。で、ヨシュアが、いろいろ考えてると、そこにですね、またヤーベが一人が降りてきて、これこうやってやれって、こう、命令するんですよ。それで攻めて、で、イスラエルを取って、アブラハムの預言した通りに、イスラエル、1500年の帝国がそこにできるんですよ。ですからもうダビデ・ロスサイルのところに降りてきて、今回のこのコロナウイルスかなんかも、こういうふうにしろって命令してるのかもしれませんね。
旧約聖書ってこれ現実的な話ですよ。はい。あと、ですから最初に言ったヤップ遺伝子なんか見ても、竹内文書とか、あと、シュメールの石文、旧約聖書、全部合っちゃうんですよ。あと、インドのベーダ、あと、釈迦の仏典に書いてある古代王国。そういうものが全て一致したんですよ、今の話で。で、今回お話した火付神事っていうのは、いわゆる旧約聖書の外伝の日本人専用の終末予言なんですよ。はい。ですからですね、もう一回言いますね。5月、9月、10月に気をつけてけれよ。あと8と18の日。ですから5月の8日とか18日は危ないですね。9月の8とか18日。で、地震、雷、火の雨降らして大選択すると、日本ももう荒れ果てましたと。小池百合子だとか、安倍さんとか、麻生とか、財務省とか、日本人がですね、コロナウイルスでも困ってると、とにかく店閉めろと、外に出るなってですね、何の保証もしないでですね、日本人をですね、餓死させるような、殺すような政策をやってますね。こんな連中もみんなですね、火で死ぬんですよ。で、最後にきちっとですね、上と繋がってる3分の1の人だけ残すと。それも書いてあるんですよ、仏典とかに。もう政治家もダメだと。自分の国の国民を殺すようなことをやって自分の利益を図ると。はい。でですね、1日に10万人も死ぬようなですね、ことが起こって、さらに東京は火の海になって、3分の2の8000万人は死んで、最後残った日本人は日本神道の新しい、神様のもとでまとまって、で、5次元に戻ると。で、ヤーベのイスラエルは、イスラエルを中心にキリスト圏10カ国をまとめて5次元になると。で、インドはプレマサイババが2035、6年に降りてきて、また5次元になると。こういうシナリオですね。はい。これで全体読んでるともうそれわかりますね。と、その世界ではもうですから死んだ人とも会えるし、5次元なんで、はい。で、日本人は高間原を通してさらに上の存在とつながると。で、ユダヤ人やクリスチャンはヤーベを通してメシアであるイエスとつながると。で、インドはサイババを通して上とつながると。はい。で、他の宇宙人の作ったなんか5次元のいっぱい国もあって、スウェンデンボルグってしたそのいろいろなですね、5次元を見て歩いたりとか、いろんな地球もですね、いろんな時間軸の無限個地球があったり、火星も無限個あって、で、いろんな地球のバージョンに行ってですね、変な地球人があった、こういう地球人もいたと、他の世界にいたらこういう地球人の進化があったとか、こっちの地球ではこういう進化体験になってたとか、そういうのをですね、見てレポートしてるんですよ。はい。ですから、この旧約聖書もスウェンデンボルグも仏典もベーダも、ヒツク神事も、そういう目で見ると全部同じことを言ってるんですよ。はい。ですからですね、皆さんもですね、このヒツク神事の予言ですね、しかもこれ近づいてきてますね、米中戦争。これでしょうね、もう。はい。ですから皆さん今後ですね、気をつけてください。ですからもう日本から逃げられないですね、これ。コロナウイルスで。そのあたりも当たってますね、これね。はい。はい、今日は以上です。どうも。